じゃあ中野滝エリアに行ってきます。結構ぬめってんのかな。ほらあ、卵重たい。前はパック泳がんといけんかったんだけど、あれついて出口に岡山と広島県の車が2台止まってたんで、どこまで行っていいのかな。早ければかぶせが切れないかな。出会うかもしれません。ただ濡れてるわけがないんで
เ